昨日とといと、テレタマにて放送ありましたミニオク特集、なんと YouTube の方でもね、オンエアされているということなので、もし興味ありましたらね、ご覧いただけたらと思います。直近のテレタマの動画の中では、ミニ四駆動画めっちゃね再生回数取れてます。大竹カメラマン早かったね。いやー、でもさ、俺どっかであのカメラマン見たことあるんだよな、気のせいかな。って言ったところでね、あれですね、通知お知らせはだいぶ落ち着いてきましたね。まあ僕ここ3日間で何いいね集めたかな、1000いいねぐらい集めたんじゃない。ここ3日間のツイート僕めっちゃいいね稼ぎしましたからね。あ、ツイッター界隈をね賑わせましたよ。あー、RD チャンネルテレビカマーで行ったりして、ね、いや、でもそうなったらそうなったで面白いけどね。なんと、テレタマカメラマンからの、番組一本持つみたいなね。もうだから、間違いワンコーナーさ、全然ミニ四駆作れるよなと思うんですよね。で、一応レースの、面目が好みカップって言って、あれがだから日徳さんがスポンサーついてるもんだから、レースって実現できたんですけど、あれもね、だから次回以降またやりましょうよみたいなところで、小島さんもさ、協力いただけるみたいなんで、そんなやね、なんかもうシーズンごとになんかテレタマでミニ四駆やったっていいですよね。そのやもうデビッド伊藤もそうそう本腰入れてやるしかないですよ。ラーメンばっかり作ってるわけにはいかないですよ。ねえ、全然なんだろう、一定数見ると思うんだよ。で、ぶっちゃけテレタマなんてさ、だいたいチャンネルつけたところでさ、通販しかやってないんですよ。通販しかやってないところさ、番組一枠埋められるんだったら埋めた方がいいよね。はい、ということでね、じゃあ今日僕一人でやりますかね、マリパーね。一人でマリパーをやるっていうね。